川口先生、どうもおはようございます。今日は越後つまりは十日町市の下城上神殿にある、昔は公民館だった場所の2階、これが今度の作品の場所になるわけですが、この場所は私にとっては格別思いが深い場所で、この地区が最初から芸術祭にかなり熱心で、しかもその、まとめ役をやっていた小越さんっていう方が本当に一生懸命やってられて、奥様とここの受付をやられる教育長とかやられた方ですけどもやっておられて、非常に懐かしいありがたい場所でやれることになりました。で今日の川口先生に対する、私の大きな質問は、川口先生は最初の25歳ぐらいのデビューの時に、神戸の方に住んでられて、そこで、陸と海といういまだに語り継がれるプロジェクトをやられて以来です。もちろんその頃は私は存じ上げてないんですが、その後鉄とか鉛とかそういういわゆる彫刻的な物質っていうかね、一般的にということを一つベースに持ちながら、なおかつ日常的にはものと言われない今やもうものなんですが、その光とか、そういう電気のエネルギーとか、そういった何て言いますかね、ものを素材としてというか、使われて、でもう一つその古いハスの種子とかに始まって、非常に植物とかそういったものの生命みたいなものを扱われて、それ全体が最初の話から見てみますと、結構宇宙創生以来の物語といいますか、時空間を相手にして形にならない、一般的に見えないものを含めたもの、例えば闇を閉じ込めるとか、そういうことをされてきて、そういうアーティストで非常に世界的にもずっと一貫して珍しいその立場で作品を作られてきてる。でそういう意味で私は非常に敬意を持っていて、それで、美術の仕事をやらせてもらう最初から折に触れて、先生に登場を願ってやっていると。それで越後妻有でも当然いくつかやっていただいたんですが、その実際に設置した場所の状態が、言ってみれば川口先生の作品よりは先にその設置した場所が壊れていくというか、そっちの方が寿命が短いわけですね。でそれが川口先生の場合は50年100年あるいは1000年っていうものが存在できるような作品が割と多い、そういったなんて不思議な経緯があって、それでここの新しい場所ももういろいろやってきた場所がいろんな意味で使えなくなるとか、考えたところはやっぱりガタガタしてるとかで、ついにここで来年の芸術祭は作品をやっていただこうというふうになったので、それを前提として出発のあたりからその私が今申し上げた質問に対して何か思うことをいろいろ言っていただければというふうに思ってきました。北川フラムさんは僕の仕事のね、最大の理解者の一人で、しかも単に理解するだけじゃなくて、その理解したものを形としてね人に見せる、そういうチャンスというか場所とか、そういうものを与えられてきたので、それは僕は非常に作家として、発表のチャンスとか、それから人とコミュニケーションするっていう意味では非常に良かったと思っています。陸と海の話も出ましたけど、やはり干潮と満潮があって、その間に何かを挿入すれば、ひょっとしたら干潮と満潮っていう時間の経過が分かるんではないかと、で板を置いたりしたんですね。でやはり時間に対する関心っていうのはやっぱり高くて、北川さんもおっしゃったように鉛とか銅とかそういう金属、実際に物質であるのと同時に
時間とかそれから光とか、光はもう今や何十メガ以上にあるんですけど、エネルギーとかそれから先ほど出ました生命ですね、始まりがあって終わりがあるっていう生命、そういうものに対してどういうふうに僕は理解したらいいか、で結局この僕が生まれたこの世界を理解したいんですね。で理解するために僕にとっても一番有効なのは芸術なんですね。だから芸術を通してこの世界を理解して死にたいんですよ。だからその理解の仕方っていうのは僕が理解するっていうよりはその鉛とか銅とか種子とかそういうものによって理解したいっていう、だから解釈とちょっと違うんですね。で僕もこの宇宙の構成さやかですけど構成要素だと思ってますね。で若い頃は天体見てね、そういう作品もありますね。あの作品は要するに宇宙からの星の光、それを逆算して100光年前に光った光、でそれはね僕が生きていない過去を見たかったからですね。遺跡とかいう形じゃなくて、イエス・キリストが誕生した頃の光とかが見ることができるっていう、そうですよね。今私たちが見てるのは何十億年前の創世紀の爆発を見てたりするわけですよね。だからその中で何光年何億光年とかの中の人間の命ってもう瞬きに等しいですよね。でそういう考え方で悲観するっていう時期もあったんですけど、僕がこうやってフラムさんもそうですけど生きている間この宇宙の構成をしているささやかですけど、要素なんですね。でそれが分かってからあんまり悲観したりしない。でそれは宇宙と我々の関係なんですね。で僕にとっては関係っていうのは非常に重要で関係っていうのは僕からの関係もありますけど、向こう側からの関係もあります。で今ちょっと話が飛びますけど関係がないっていう無関係、無関係も今非常に興味持ってるんです。で無関係に興味持ったらものすごく広がったんですね。例えばね、電車に乗ってて電車が山手線で止まりますでしょ。そうするとちょうど相手の電車も止まって、顔が合う時が一瞬あるんですよ。であの人と僕は全く無関係なのか、この一瞬が関係なのか、そういうことがちょっと重要になってきてます。それから電車に乗ってて前にたくさん人が座ってますよね。失礼のないように前の人を僕の妻とか子供とかと同じぐらい記憶しようと頑張るんですね。頑張ってあんまり見つめると嫌がられるからチラチラって見ながら、でも電車降りたら確実に忘れてるんですよ。でそれは一体何かってことですね。だけどその無関係だったってことがある時それこそ大きな事故が起こった時、新聞に亡くなった人として名前があと途端に関係が発生するんですね。だから無関係って言ってるものも大きくは関係の中にあるんじゃないか。で無関係っていうことを表示する言葉をすごく探したんですね。ところがねないんですね。やっぱり無関係なんですね。関係がないとしか言えない。それはなんか私たちが理解できるプロジェクトとしては出てくるんですかね。多分それは例えば十日町でこういうことをしますよね。
でここに住んでいる人にとっては公民館っていうのは非常に重要だって、今公民館の機能はしてないわけですね。で農具は多分理解できると思うんですけど、農具を使って種子を植える、その種子を農具に植えているわけですね。でこれは農具と種子がものすごく密接な関係になってるわけです。だからそこにある人間を介在させてないわけですね。でそうすると見た人がまず理解するか理解できないかを人間って大事にしすぎるんですね。だから理解するとか理解しないっていうのはもう本当にささやかなことだと僕は思うんです。でここにこういうものがもうあると、どうしようもなくあると、そのこと自体がやっぱりつまりの芸術祭のものすごい重要なことだと僕は理解してる。